はいどうも、次のシンキャラがガチで読めないミストです。はい、本日はですね、こちらの来たるパワープロ部員2023春の大感謝祭ガチャの勝利の翼、総取り翼ちゃんのガチャと、チェンソーマンコラボ記念のガチャ第1弾第2弾、どれを最優先で引くべきかというねお話をしていきたいと思いますので、よろしくお願いいたします。まあさすがにですね、無課金未課金の方は全部のガチャ引けるね意思はさすがにないと思いますので、まあガチャのね選別が必要になってくるわけですよ。その中で最優先で引くべきガチャについて今回ね解説していけたらいいかなというふうに思っておりますので、ぜひ最後までご覧くださいということで、早速結論から言ってしまいたいと思います。最優先で回すべきガチャは、はい、こちらですね。はい、マキマさんのガチャということでですね、非常にね難しい判断になるとは思うんですけども、まあ今後のこと考えてもマキマさんはまあ持っておいて間違いないかなというふうに個人的に思っております。はい、でまあ時点でね、この春の大感謝祭ガチャ、そして最後に余裕があったらこのねチェーンソーマンコラボ第1弾のガチャになるかなといったところですね。まあさすがに第1弾引ける余裕はないと思いますんで、マキマさんのガチャをしっかりと引いて余裕があったら春の大感謝祭ガチャに手を出すというね、手法が一番ね理にかなってるかなというふうに思っております。はい、というのもですね、まあ翼ちゃん強いには強いんですが、まあ別に翼ちゃんなくてもね、天命野手、サイキッカー投手両方ですね、従来のデッキで楽しむことを、そしてね、まあ査定面的にもそんなにね変わらず強い選手が作れるということでですね、まあちょっと優先順位がマキマさんに比べると落ちるかなというふうに思っております。もちろんですね、厳選26キャラも強いですし、翼ちゃんの将来性もめちゃくちゃ高いんですけども、まあ、必要な石の数がね470個と、ここがちょっと重たいかなというふうにも感じてしまいますよね。だったらまあ博士像をぶっ破すればね、石120個ワンループでもまあ45が見込める、このマキマさんの方を引いた方がいいかなというふうに思っております。解放が渋くても2ループで、まあ、240個使えば、まあ、45は最低限目指せそうなので、まあ、そこもね含めてマキマさんの方がいいかなという感じですね。まあ、ワンチャン PSR なんて引けちゃえばね、まあ、それでそれもう十分でございますし、まあそうですね、コスパとかもろもろ考えたらマキマさん最優先になるかなといったところですね。はい、で期間、ガチャの期間も一応春の大感謝祭ガチャは4月10日まであるんですよね。対してチェンソーマンのガチャは4月4日まで、まあ来週にもまあ終わってしまうね形になってしまいますので、まあ期間を含めても、まあマキマさんの方を、まあ、しっかりとまずは抑えておいてほしいなといったところですね。でさらに言ってしまうと、4月4日のこの8時59分でコラボが終わるということは、この後にロングメンテナンスが入ることが濃厚なんですよね。でそこで新キャラが来る可能性も十分あります。でその新キャラと、まあ、この春の大感謝祭ガチャを比較して、まあ、どっちを引くべきかという判断もできると思いますので、はい、まあそれもね踏まえて春の大感謝祭ガチャは、まあ、4月4日までは、少なくとも様子見しておいた方がいいかなというふうに思ってますね。はい、でその新キャラ誰が来るのっていうお話なんですけども、まあ大穴で本日バランス調整入りましたね。はい、このダイヤのエースのキャラたちあるのかな、特に鳴宮ね、まあアニメに合わせてくれるんだった
ったらね、もうナルミヤのアクト2バージョンとか来たらめちゃくちゃ強そうですし、うん、まあこの沢村とフリアに関してはお持ちの方多いと思いますんでね、覚醒とかついてくれるだけでね十分強力なキャラになりそうなんですよ。特に沢村、沢村スタミナ変化で、うん、あの今のサイキッカーのね環境にもバッチリ合ってますし、覚醒でまあ根上限スター上限どっちかつくだけで全然変わってくると思うんですよね。うん、まあそういうところにもちょっと期待してしまいますよね。うん、でナルミヤはね私ですら持ってないのでちょっとゼロからのスタートになるとかなり大変なんですけどね。まあ一応変幻時代も取れますしね、うん、サイキッカー適性はめちゃくちゃ高いと思います。はい、でフルヤに関してもまあね、カイドウプラス怪物球威というところでですね、うん、まあどっちか海岸で引ければね二次得にできるというふうに考えたらまあね十分適性もあるかなというふうに思ってます。なんでまあ覚醒次第では大化けしそうですね。はい、というところにまあちょっと期待感も高まってしまいます。はい、ってなってくるとですよ、もしかすると翼ちゃんよりも強力な性能になる可能性もね十分あり得る。はたまたね覚醒させるだけでお持ちの方は、うん、あの実質的な強化を得ることができますので、まあ、石を使わずに、はい、強化の恩恵を受けることができるかもしれないので、まあそれも含めてね、まずは4月4日までの様子見が、まあ、一番ねいい判断になるかなというふうに思っております。で、その中でマキマさんだけは絶対確保、4月4日のね8時59分にはこのガチャ終わってしまいますので、うん、マキマさんだけは絶対に取っておいた方がいいかなというふうに思っております。はい、で皆さん心配されてるであろうパワーちゃんね、パワーちゃんもねまあサイキカー投手でめちゃくちゃ強いんですよ。ただちょっとね今後の投手環境がどうなるかね、いまいち今ね右にも傾くし左にも傾くかなっていうね状況だと思ってるんですよ。というのも翼ちゃんの登場でコントロール131型のサイキッカー投手をやるのか、はたまた従来通りの強力なねスタミナ131型のサイキッカー投手をやるかで今ねだいぶ割れてるんですよね。うん、でそれが次の4月4日の新キャラで明確になるかなといったところで、ねまあないとは思うけど、あのコントロール131型に偏った時にはパワーちゃんが入らないなんていうことも、十分あり得ると思います。はい、まあお好きなデッキ編成でやってくださいよという形にはなると思うんですけども、まあ、そういう未来も十分考えられますので、うん、このパワー電磁の第一弾のガチャは、まあ、スルーでも全然いいかなと個人的には思ってますね。はい、私もワンループしか回してませんし、うん、ちょっとあの福が追いする予定もございません。はい、電磁に関してもね全然あの他のキャラでね天命野手は代用聞きますし、まあ野手高校もね、まあ、天命がねもう長い間環境を取ってるということで、まあ来月、まあ再来月にはね野手の高強化高校が来てもねおかしくないというふうに思っておりますので、うん、まあ電池に関してもね無理に持っておく必要はないかなというねふうには思っております。はい、というところでね、まあ、第一弾は目つぶってもいいんじゃないかなというふうには思ってますね。はい、とにかくマキマさんだけはもうサイキッカーの相棒と彼女の枠を一気に塗り替えて今ね王者に君臨しておりますので、はい、ここだけはもう絶対にマストで確保、うん、で時点でまあチャージの石とかも配られて余裕があるよという方は春の大感謝祭ガチャに手をつける前に4月4日まで待って新キャラの性能を見て判断するという感じですね。はい、まあそのね新キャラのガチャと春の大感謝祭ガチャどちらを引くべきかというお話はまた改めてしていけたらいいかなというふうに思っております。はい、まあそんな感じですかね。はい、うん、とにかくマキマさんはもう確保必須。はい、ここ難民になってうわマキマさんいないどうしようってなったらもう私は知りません。はい、本当に彼女入れるだけでサイキッカーのねサクセス本当にもう今までの何だったのっていうくらい変わりますんで、
はい、ここだけは絶対に確保しておいてください。はい、ということでですね、4月4日どんなキャラが来るんでしょうね。はい、完全に読めませんが、はい。まあ今ね、本当にパワープルアプリね、いろんなデッキで楽しめてね、非常にいい環境だと思いますので、はい、まあ全力でね、まあ楽しんでいけたらいいかなと。私もね、チームランクの方感が上がっておりますので、はい、この調子でね、いろんな動画上げていきたいと思いますので、チャンネル登録と、まあ高評価はどっちでもいいんですけども、よろしくお願いいたします。っていう感じで今回の動画終わりたいと思います。それでは失礼します。See you!